旧司法試験の成績表というのを公開したいと思います。こちらがですね、請求をしてですね、法務省の方から出たものであります。旧司法試験というものは現在の行われている司法試験と異なりますので、第一次試験と第二次試験があります。第二次試験はですね、3つの試験に分かれていてですね、ここ2枚入っていてですね、こちらが私の成績表ということになるんですが、これが私の成績表になります。はい、弁護士の金崎です。今日はですね、非常にこう珍しい旧司法試験のですね、成績表というのをですね、公開したいと思います。これはですね、実は結構ですね、レアものなんですね。と言いますのは、私が受験していた頃の旧司法試験というのはですね、基本的に合格者にはですね、成績通知表というものは発行されておりませんでした。ところがですね、昨今のその情報開示のですね、必要性ですね、私の司法試験の成績っていうのは、これ私本人がですね、一番知る権利があるというものであるのにですね、法務省だけがですね、それを知っていて、当の私が知らない、これおかしいじゃないかということですね、情報公開の機運が高まってですね、希望者に対してはですね、請求をすれば原則的にですね、成績をですね、開示してくれるということに変わったということなんですね。で、それは私も最近知りましてですね、まあこれ興味本位でやってみました。なので、基本的にこれ、旧司法試験受験生ですね、合格した人で、ご自身でですね、法務省に請求をしないと、知り得ない情報ということですのでですね、非常に珍しいものですので、この機会にお見せしようと思います。で、こちらがですね、今回ですね、請求をしてですね、法務省の方からですね、来たものであります。で、この、成績表を開示する前に、旧司法試験というものは、現在の行われている司法試験とは結構大きく精度が異なりますので、旧司法試験の試験の仕組みというものを簡単に説明しておかないと、成績表の読み方がわからないと思いますので、これをちょっと初めですね、簡単に解説したいと思います。まず、旧司法試験というのはですね、大きく分けて、第一次試験と第二次試験があります。第一次試験というのは、教養科目。第二次試験から法律科目の試験になるわけですが、第一次試験に一度合格をするとですね、第二次試験から受験することができます。で、第二次試験はですね、さらに、中で大きく3つの試験に分かれていてですね、単答式試験、これはですね、マークシートの試験ですね。5つの選択肢の中から、正解のを選ぶという形のマークシートの試験です。で、これに合格すると次の論文式試験というものに進めます。そして次にこれに合格をするとですね、この最後にですね、口述式試験という試験が最後の試験になります。で、この口述式試験というのはですね、面接試験ではなくてですね、純粋に法律の問題がですね、口頭で出されて、それに対して口頭で答えるというタイプの試験であります。あくまでもこれ法律の理解力をですね、試すための試験でありますので、いわゆる会社なんかの面接試験とは異なります。第1次試験、第2次試験と分かれていてですね、さらに第2次試験の中に3つの試験があるんですが、第1次試験というのはですね、これ教養科目の試験になるんですが、これどういう人がですね、免除になるかというとですね、これ実は大学の一般教養課程を修了していることを証明すると、この第1次試験というものが免除になり、第2次試験から受験できます。したがって、大学をですね、卒業する必要もなければ、自分の専攻が法学部である必要もありません。基本的に一般教養課程を修了していることを証明できれば第二次試験からの受験になります。そして多くの受験生がこの第二次試験から受けることになるので、第一次試験から受験するという人はですね、大学に進学していない人であるとかですね、過去にはですね、中学生が受験してこの第一次試験に合格したということで、ちょっと話題を呼んだことも過去にはありましたね。そういう方たちが、第一次試験から受けるということで、通常は大学の一般教養課程を終えて第二次試験から受けることになります。そうするとですね、第二次試験から受けるわけですから、たくさん試験があるわけじゃないんじゃないかと思ってしまうかもしれませんが、この第二次試験の中の単答式試験、論文式試験、口述式試験というのはですね、実質的には一次試験、二次試験、三次試験という形になっておりますので、実質この三つの試験に全部パスしなければ、司法試験の最終合格ということはできません。この時にですね、いくつか注意しなければいけない、成績を読む上でですね、成績表を理解する上で説明しておかなければいけないんですが、単答式試験に合格しても、論文式試験で不合格だと、次に受ける時にですね、また単答式試験から受け直さないといけないですね。一度単答式試験に受ければ、それで以降、この試験が免除されるというわけではないんです。
あくまで論文式試験の受験生をですね、絞り込むための足切り試験なんですね。なので論文で落ちちゃうと、またもう一回担当式試験から受けなければいけないということになっております。で、論文式試験に合格したんだけども、口述式試験で不合格だとどうなるのかということですが、基本的に翌年、論文式試験が免除されて口述式試験だけで足ります。しかし2回連続で口述式試験に落ちてしまうとですね、今までの担当式試験、論文式試験のですね、合格がですね、白紙に戻ってですね、もう1回担当式試験から受け直さなければいけないと、こういうルールになっています。この担当式試験、論文式試験、口述式試験というのはですね、それぞれが独立した試験であります。決してこの試験の合計点で合否が決定されるわけではない。例えば担当式試験ですね、ビリの方でギリギリ合格したとしてもですね、論文式試験でですね、スタートラインみんな一緒になります。いかに担当式試験でですね、高得点を上げても、論文式試験の合否には何の影響もないということですね。あくまで足切りですので、担当式試験は合格したかどうかは問題で、その時の点数は全く無視されて論文式試験の評価が行われます。論文式試験に合格した場合も同じで、論文式試験でいかに高得点を上げてもですね、それは口述試験では有利になりません。全くこの試験の点数、論文式試験の点数はですね、無視されて口述試験オンリーで評価されると、それぞれが独立した試験になっているという点が非常に注意が必要です。で、次にですね、私が合格をした平成5年、西暦でいうと1993年度の司法試験。この年はですね、出願者がですね、2万トンで848名。受験者数がですね、この年かなり棄権した人が多くてですね、1万7714人が司法試験を受験しております。そして、担当式試験に合格したものが4557名。論文式試験に合格したものが759名。口述試験も合格して、最終合格したものが712名ということになっております。対出願者との関係での合格率は 3.42%、対受験者合格率は 4.02% ということになっております。まあ、大体、司法試験毎年2万人前後が受験してですね、まあ、この年、若干受験生がですね、突然棄権者が増えて、1万7000人まで、減っております。はい、それではですね、早速、法務省から、司法試験委員会から、届いたらですね、開けてみようと思いますので、ここ2枚入っていてですね、こちらがですね、私が請求した、この情報開示ですね、これに対してですね、開示いたしますよというですね、まあ、決定が下りたと。いうことの通知書でございます。そして、まあ、こちらが私の成績表ということになるんですが、こちらですね、ちょっと見ていきたいというふうに思います。はい、それではこれが私の成績表になります。18番に担当式合格点、合計点50点って書いてありますね。で、担当式試験というのはですね、当時、憲法、民法、刑法の3科目だけで行われてですね、各科目が20点なので、60点満点と、いうことになります。60点満点中50点取ったということですね。19番のですね、担当式成績でありますね、この1392とか書いてありますが、これ何かと言いますと順位であります。つまり1392番で合格をしたと、まあ、こういう意味になります。で、次の論文式試験20番、20のところに合格と書いてあって、この論文式成績と書いてあって239、これ何かというと239番で受かりましたよという趣旨になります。で、次に23番の論文式成績区分 A とありますが、実はこれ成績はですね、1番から1000番までが A、 1000番から1500番が B、 あと500人刻みでですね、1500から2000が C、 2000から2500が D というふうにですね、500番刻みで成績が分けられていてですね、一番下がですね G になりますね。したがって A ということは、まあ、1000番以内に入ってますよということなんですが、1000人合格するわけではないので、あくまでこの年は759人が受かっておりますので、759人に入らなかったけれども、1000倍以内には入りましたよという人はですね、A の成績で不合格ということになります。24番、口述試験合格、合否、合格とあります。この成績の順位を見るとですね、26番ですね、口述成績192、これはですね、712人が合格しているんですが、私の場合は192番で合格をしたという意味であります。担当式試験の科目別得点なんですけども、担当式試験は憲法16、民法15、刑法19、刑法満点近かったんですね、これ意外ですね。で、論文式の科目別ですけども、こちらは憲法 A、 民法 A、 商法 A、 刑法 B、 刑法 A、 国公というのは国際公法の略です。
この A。で、ここに書いてあるですね、A とか B とかっていうのも、先ほど申し上げたように、絶対評価ではなくて、これ、順位に対応した成績になっております。はい、いかがだったでしょうか？お楽しみいただけたでしょうか？必ずしもですね、非常にトップクラスの成績というわけではありませんが、ぼちぼちの成績で合格できていることにですね、少し安堵しております。ただ、この今回の成績の話で伝わっていると思うんですけども、司法試験というものはですね、担当式、つまりマークシートの試験だけで合否を決めてしまう試験であったらですね、私、永久にこの試験に受からなかったかも知れないって言えるんですね。先ほどの点数見ても分かるように60点満点中50点の点数を取ったんですね、1000番台の成績なんですよ。だもし合格者の700名をですねマークシートだけでですね合否を決める、こういう試験であるならば、私は果たして司法試験に受かったのだろうかということなんです。したがってですね、非常にこの試験の制度に感謝してるんですね。司法試験の場合は担当式試験があくまでも足切りであって、本命が論文式試験にあるんですね。大体司法試験にですね5年10年やっても受からない、場合によっては20年ぐらい20回ぐらい司法試験を受ける人っているんですけども、ほとんどの人がですね担当式試験に合格しても論文で合格できないというパターンが大多数ですので、この論文式試験が天王山と言われていたんですが、担当式試験の得点数というのはですね論文式試験の合否に全く考慮されない、何の影響もないという、これがいいですね。これは素晴らしい。論文は論文だけで純粋にレベルを評価するということですので、こういう試験のおかげで私は弁護士になれているということが言えるかと思います。いずれにしてもですね、我々の弁護士の仕事というのはですね、やっぱり文章力、どうやって裁判所にですねこちらの主張の正当性をですね文章で伝えていくかということが大事になってきますので、まあ、非常にこの論文式試験を重視してですね合否を決定するというですね司法試験制度の仕組みはですね、実務化になった後もですね非常に役立っていると、こういうふうに思いますので、日本の中でのですねあらゆる国家試験の中でもですね非常に精度の優れた良い試験だというふうに考えております。はい、私からは以上です。また何か興味深いこと情報があったらですねお伝えしたいと思いますので、最後までご視聴ありがとうございました。どうも。ご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録、高評価、コメントをよろしくお願いします。